どうも皆さんこんにちは、いたすがです。今回の動画はマイクラ超技900プラスアルファという雑誌にも掲載されている鉱石などを自動で地上まで送り届けてくれるトロッコの作り方をご紹介したいと思います。こちらの雑誌については動画の概要欄にリンクを貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。それではね、早速今回作っていくものを紹介したいと思います。はい、ということで今回作っていくものはこちらになります。はい、こちらのチェストのついたトロッコの中に鉱石をね詰めて、このボタンを押して一旦トロッコをね地上に送り届けます。はい、届いたらここのチェストの中に鉱石を詰めて、またね洞窟の方に戻っていきます。今回はこのような装置を作っていきたいと思います。それでは早速材料から説明していきたいと思います。はい、ということで材料はこちらになります。レール、パワードレール、チェスト付きトロッコ、クォーツブロック、石のボタン、レッドストーンコンパレーター、レッドストーントーチ、レッドストーンダスト、ホッパー、チェストになります。はい、それでは早速作っていきたいと思います。わかりやすいようにこちら側が洞窟の中だとして、こちら側が地上の部分に例えて作っていきたいと思います。それではね、まず洞窟の部分から作っていきたいと思います。はい、それではまずパワードレールをこのように敷いて、ここにねクォーツブロックを置いて、このクォーツブロックの上にボタンを設置します。するとボタンを押した時に、はい、このようにパワードレールがオンになると思います。はい、そして地上の部分までねレールを引いていきたいと思います。時々坂とかがあると思うので、このようにパワードレールを使って速度が落ちないようにトロッコ地上まで送り届けていきたいと思います。はい、そしたらチェストをこのように拡張したチェストをこのように置いて、でこのホッパーをこのチェストに向かってこんな感じで設置します。でこのホッパーの上にパワードレールを、はい、こんな感じで敷いていきます。はい、そしたらこのホッパーの右側にレッドストーンコンパレーターをこの向きでセットします。はい、そしたらこのレッドストーンコンパレーターの前にブロックを置いて、このレッドストーンコンパレーターの左側にもブロックを、はい、こんな感じで設置します。はい、そしたらこのレッドストーンコンパレーターの前に置いたブロックにレッドストーントーチを、はい、こんな感じでくっつけます。そしてこのレッドストーントーチの上にブロックを、はい、こんな感じで置いて、このブロックの左側にレッドストーンダスト、はい、このように敷いていきます。そしてこのレッドストーンダストのさらに左にブロックを置いて、はい、このようにパワードレールをオンの状態にします。はい、そして一旦洞窟側に戻ってチェストをねここに置けば完成になります。あとはねこのチェストに何でもいいのでオブジェクトを入れていきたいと思います。そして入れ終わったらこのボタンをオンにして、はい、向こう側に届けます。すると、はい、こんな感じで排出されて、チェスト付きトロッコのものがなくなったらまた再び洞窟に戻ってくれます。はい、ということで今回の動画は以上になります。結構ね比較的簡単に作ることができるので、皆さんもぜひサバイバルなどで作ってみてはいかがでしょうか。ということでここまでご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。